勇者様、これぞ奇跡。どうかこのレイセヘルを。人々を苦しめる魔王の存在は俺だって許せない。私の力が役立つ。我が国の平和のために力を貸してくれまいか。私は勇者じゃないみたいですし、地味に暮らしていこうと思います。いいで、ネットスーパこれは使えるぞ。金さえあれば食うに困らないし、このスキルで稼げるかもしれない。人間よ、気に入った。お主と契約してやろう。スライム肉を多めにしてくれ。多くって食えるのか？っていうか食っていいのか？まだか、早く食わせろ。夢にまで見た。異世界に来たからには俺だってこの世界を見てみたい。とんでもスキルで異世界放浪飯。